はい、ではですね、次は、手と足の書き方っていう話を、まあ何回もしてるかとは思うんですけど、もう一回おさらいというか、今ちょうどね、そういうところを7月に塾内でやったので、今日は解説したいと思います。はい。まず手の書き方なんですけど、本当にね、第一ステップはこれですよ。この、ミトンの手というか、もう3つのエリアに分けた、この部分。これね。3つの部分っていうのは、もう手のひら、あるいはまあ手の甲でもいいんですけど、手のひら、手の甲の部分と、あと指の部分っていうのが、まずは1対1なんですよ、ここが。結構、難しいのは、よく見ると実はここに、横から見たときに、関節のズレがあるんです。なので、机にぺったりと自分の手のひらを置いてみてください。こんな感じで。手のひらを置いてみてください。こんな感じで。そしたら、絶対、で、次ね、腕もつけてください。それ絶対ここに隙間できるの分かります？手のひらと腕くっつけたら、必ずここに隙間できるんですよ。皆さん知ってましたこれ。結構有名な話なんですよ。ここにすごい隙間できるの。で、次、じゃあ手首つけてください。手首ペッターってくっつけてみてください。ここ手首をつけたら絶対今度手のひら浮くでしょ、こういうふうに。手のひらが今度浮くんですよ、こういうふうに。こう。ここに隙間が今度できる。みんな手が苦手ですって言うでしょ。そう。手が苦手ですって基本苦手なものは三面図で覚えてください。三面図っていうのは、このように、一番簡単な正面の絵。そう。で、次横の絵。で、次なんつうのか、正面図が前って言ったらいいのかな。前の絵っていうのかな。圧縮された前から見た手。っていう、この三面。三面を必ず理解すれば、まあ大体まずはこの三面逆に言うと理解してないのに書けないよってことです。この組み合わせで、いろんなものが書けるようになります。で、皆さんは、なんか手が難しいですっていう人のほとんどの、まあ、傾向としては、とにかく指をバラバラに見ちゃうの。指を4本バラバラだと思って見ちゃってる人。指っていうのは、こうなんとなくこういうふうにこういうふうに考えちゃう人は、基本うまく書けません。なので、まずは一旦このように僕のこの図みたいに、エリアを分けて手のひら、手の甲、あと親指っていうふうに3つのエリア。3つのエリアを完全にこのように分けて書いてください。もうここまで形書けたら、あと指分けるのね、大差ない。最後は、そんな難しくないんですよ。こっから指を分ける分には、そんなに難しくないです。このように、塊としてちゃんと捉えるってことが本当に大事。これができない人は、絶対に指うまく書けません。はっきり言って。で、結構大事なのがね、この親指の関節可動域っていうのが結構下から曲がります。親指って、ここからじゃないですよ。こっからですよ。こっから。だから親指ってこうもなるでしょ、普通に考えて。こうもなるし、もちろん内側にこうも曲がっていくでしょ。こうね。曲がるよね、当然。なるでしょ。っていうふうに、親指って結構これね、足の関節とか肩の関節と腕の関節と同じです。思ったよりも結構内側から曲がるよっていうことです。それが、ここで曲がると思っちゃダメですよ。だから根本的に。ここから曲がんないですからね。曲がるのはここから。指の難しさは、なんか、もうね、ここ書いてる時のイメージと、ここ書いてる時のイメージがもう全然違う人いるんですよ。だから、この指とこの指がもう太さが違ったりとか、だから4箇所バラバラにさ、こう指があるわけですよね。バラバラにね、こう固まってないから。この4本の指のテンションというか、太さをキープする。で、この指とさらにこの、手の甲、あるいは手首、この、さっき言ってた3箇所ですね。1、2、3箇所。この3箇所の、まあ、ノリというのか、まあ、同じ手に見えるような、その統一感を取るのがなかなか難しいので、結局は手が難しいなっていう人が多いと思います。指先を割と一方向にこう集中させるというか、集約させるような感じに書
かっこよくなります。指って言ったからといってなんかこうね、よくあるっていうかあんまうまくない手であるんだけど、こうなんかバラバラに、あるいは垂直にこうね、手とかね、こういう手とかあんまかっこよくないんですよ。これ全部指ね。指ちょっと曲げてるとして、全部平行だったりするとあんまかっこよくなくて、どちらかというと指の方向がこう中心であるとか、ある一定の内側の方向にこう集中させると結構手の表情がつきます。ちゃんとこうね。足もね、これ皆さんなんかやっぱ足難しい、なんかどういうふうに書いていいのか分かんないっていうふうに言う人多いんですけど、このように手前から見たら三角形、横から見たらこういう箱と、横から見たときはこういう箱とこういう三角形を足すみたいな。っていうふうに、もう最初からこれも簡単な図で自分で把握してみましょう。で、あと足の裏どうなってんだろうな、みたいなね。っていう、これも、かかと、足の裏、足の甲の部分と指の部分っていうふうに3箇所にエリアを分けると分かりやすいかと思います。とにかく、これが本当大事。もう板の上に乗ってるっていう状態。そこにどんどんこう足していくんですよ。そうすると、まあ、だんだん立体感っていうのかながつけられる。っていう、このピターッと地面についてるよっていうことがすごく大事です。その上で浮いたりこう隙間ができたり、指になったりみたいな、こういうね、ここから、プラスアがついてるんですよね。こう思ってる人ってさ、よく見てみてっていうか自分で見てみて、そんなにギチーって掴んでないっすよ。実際よく見るとちょっと小指浮かせてたりとか、ちょっと緩みながら持ってたりとか、ギチーって持ってるのって結構ね、グズですよ。グズっていうのは運動できない人なんですよ。めっちゃガチで持ってる、しかも同じ形で持ってるとかないです。実際のリアルな動きだと少し人差し指浮いてて小指も浮いてるとかね、こういうちょっと芝居が入るわけです。簡単に言うと。もうね、野球とかもそんなにね、こうやって持ってないですよ。こうやって運動できない人とか運動知らない人こそめちゃくちゃガシーって持っちゃうのね。こうね、そんな持たないです。もう剣道にしてもこうかなり緩く、ゴルフとかもそうなんだけど、かなり緩く持つんですよ。緩く持ってパーンっていくのね。ペットボトルがこうあるとすればね、ペットボトルがこうあったとしたら、もうガッツみたいなガッツこれはないでしょみたいなね。こうかガッチリみたいなね。ガッチってそんな風にしてたら全然、しかも女の子とかさ、こう男でもいいけどさ、かっこ悪いじゃん、こんな持ち方さ。もうちょっとさ、このぐらいでもう軽く、同じ指でも、そうじゃなくガッチコーンって持つんじゃなくて、なんか底であるとか、ちょっと下の方であるとかを少しこうスッとこう持ったり、今こう見ながら書いてるけど、ちょっとこう持ったり、で、こっちの方がこう長く持ってたり、で、そこの方に向かって小指がこうなってたりとか、こんな風に持ってますね、今パッと見てね。こんな感じでね。そんな持ち方しねえよって多分みんな絵だとやっちゃうんだよね。爪自体が結構立体の上に乗ってるものなので、まずはちゃんとこう、例えばですね、パース線じゃないけど、こう簡単な空間みたいなのを意識して、その上にこう歪みっていうのかな、こうね。で、ちゃんとこうなってみたいな、こう指のドアップってこういうことですよ、簡単に言うと。また、さっき言ってたみたいに、必ずぺったりとまっすぐとってことはないですから、これ。ないです。絶対ないです。ほとんどないです。必ず何らかのパースがあって、
その上にこうなってたりとか必ずするわけですよ、爪っていうのはね。こういうのもありますね。こういうのとか、こういう立体の上に乗ってるこういうやつとかさ、こういうパースの上に乗せて、でそこでこういう側とか丸みですね、丸みを入れる。こういうふうな発想するのがいいかもしれないですね。で僕のやつを見ると単純にここね、こういうふうにこう収束させてかないんですよ。僕のやつよく見ると途中からこう広げてんですよ。ほら、わかります？そうすることによって、次のこの形とかね、次のこっちこっちっていうところも左右非対称左右非対称、前言ってたように左右非対称の雨あられになるべくなるようにしてるんですよ。必ず平行な要素とか単調な要素とかがなく、どこにも見えないようになるべく作る。これだとちょっとこっちとこっちでちょっと似てるよなとかね、そういうの形がちょっと似ちゃってるところが結構出てきちゃってるんですけど、そこ少しここの本当この線です、この線。この線のせいで違う。じゃあね、さっきの話ではこうやって書いとくととりあえずいいぞって話をしてたよね。次のステップね。ミトンの次のステップとしては人差し指をさらに分ける。人差し指分けて3本だと思ってください。人差し指、親指、その他3本。鉛筆持ってる人、箸持ってる人、ちょっと皆さん観察してください、こんな感じで。そうすると、どういうふうに鉛筆とかペンとか持ってるかっていうと、まず親指で支えますよね。人差し指でも支えますよね。実はその他3本なんですよ。それこそさっき言ったペットボトルも、実はよく見ると、親指、人差し指、その他3本はセットっていうふうに考えると特徴がつきやすい。ここでこうなってるから、こういうもんでしょ。だってこれ、こういうもの。こういうものに見えてますか？こういうもの。こういうことですよ。で、そこにシルエット的にこう分かれてる部分が一箇所あるなーって。こんな感じで、こう。ね。っていうものでしょこれって。こういうものに見えてますか？もうシルエットで捉えるってそういうことですよね。バラバラの指に見えちゃうとダメなんですよ。こうなってて、こうなってて、こうなって、こうなって、こうなって、こういう風に指が見えてる人は、ダメなんですよ。うまくないんですよ、これ。とにかくこの指はこうなってんだっていうのを理解して。これ。こうなってんの。でせいぜいその後、この薬指がシルエットが分かれてる。っていうふうに後からこうやって、後から分けるんですよ、これ。ね。っていうふうに簡単なシルエットのこういうものだったら、例えばこの手が少し前に、こう少し開いて手がこう下に下がってる状態っていうのも当然すぐ描けるよね。それ想像してこういう風になってて次こうなったんだとかね。例えばもうちょっとこれがこっち向いててで手がこうなっててこうなってこうとかね。簡単に動かせるでしょ。そしたら次こうなるでしょ。もう足のポイントはね、もうこれだけです。L 字。足は L 字ですよ、マジで。本当に根本的にこれですよ。簡単に言ってこれ。これができてない人は本当書けないですよ。かっこよく書けないです。本当これだけなんですよ。単純な L 字。これ。でこれ何かっていうと実はですよ。こういう時にも大事になる発想法なんです。これはどういう時に大事かっていうと、実はこのままですね、こうしてですね、あれ座ってる人かな座ってる人の時も大事なの、これ実は。この L 字が。これ。こういう時です。こういう時も結局は L 字が大事なんですよ。
簡単に言うと地面であるとか椅子であるとか何らかに接触して設置してそのなんつうの圧が加わって、いるような状態っていうのが、まあ、表現するのにこの L 字がまあいいわけです。簡単に言うと。だから本当に簡単に言ったらやっぱ L 字なんですよ。L 字があった上でここにこう多少反ってたりとかこの足の形がなってたりとかなんか複雑なやつがいろいろあったりとかっていうふうに結局こうなってたりするんですけど、結局はいろいろこうディテールが足されてくんだけど、それ以前にやっぱり大事なのは垂直方向に体重が乗ってて、さらに水平方向というかこの地面方向に、立体的にこうなってますよと。靴みたいな感じちょっとするんだよねこれね。ちょっとそんな感じするんですが、僕書いた時はとにかくこう押し付けるイメージって書いてあるね。押し付けるイメージ。地面にこの靴をギューッとこう押し付けるようなイメージね。気が取られてる間になんかだんだんもやもやっていう風になっちゃうんです。これはそう根っこみたいな感じ。簡単に言うと地面に根っこを生やすかのようにして書くとすごく接地面というか接触面がまあしっかりしますよね。こういう見方してるわけ。こっちとこっちの関係性。もちろん中にこういう足が入っているのを前提にその全体のバランスを損なわないように全体を見ながらこう中に入ってる足に対して靴がこうちゃんと囲うっていうか覆ってるっていうイメージでちゃんと書く。だから常に最初のこの形はキープした上で書くと。靴のデザインでこうみんな翻弄されてなんかふにゃふにゃになって地面が見えないっていう人がとにかく多いと思うんで、今日はとにかくねこの L 字もうこれだけいいよこれだけ覚えてください。もうしっかり地面にぴったりくっつける。それだけでいいっすよ。まずもうとにかくそこがなんかそれがないんだったらもう全然形かっこ悪くなっちゃうんで、まとめ LG ってことをそれでいいです。難しいんで。でその間を抜くとっていうふうに覚えてください。そうすれば多分今よりももうちょっと説得力が出ると思います。